切れるちぎれる。あ、難しくなった。これだ。シザースティック歴史ミカ様焚き火でダウンジャケット大怪我しました。今からカット板で応急処置します。もうちょい。うまそう。じゃあちょっと待ってよ。はい、どうぞ。はい、今日のお肉めっちゃ安いです。じゃあこれをすごい。いけるこれ本当に。いや。あ、固まりそう。メロンくない？はみ出させていこうか。怪獣みたいな。もう無理じゃないこれ。しかも硬くし。ちょっと待って。怪獣すぎる。すごい。いっぱいかけとこう。ほんと。すげえ。超うまそう。無理だ、ミディアム。
ただきます。うん、うまっ。わからん。よし、できました。オッケー。よし、じゃあまずビールいただきます。肉いただきます。うん、上等、おいしい。お肉の豆はしっかりある。うん、おいしい。熱そう。おおどうでしょうか。家の迎賓が入ってる。いや。いや、そんなに辛くない。辛くないね。あ、でもやっぱ顎出し出汁でとわかる？顎かどうかわかる。チンしてないのでちょっと茹でます。いい？じゃあ溶ける？溶けます。溶けるチーズなので大丈夫です。じゃん。ちょっとやっぱりスープが多いか。いいね。うん甘みがするけ。ちょっとコクマイルドになってる。そうそう。あんまチーズが濃かった。いただきます。わあ、めっちゃうまそう。うん、うまい。これはこうです。見せてかな。よし。わーお、超うまそう。よっしゃ。
かわいい。アイアンもね、アイアンダックも上の板がまた短い。マカちゃん。あれも溶接して作って。わざとでいいみたい。ああ、じゃあこれをどうぞ。ここをどうぞ。こっちバーを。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 バーとワンちゃんとして。うん。ちょっとこう。赤ちゃん。もうお茶を。赤ちゃん。 BGM 付き。赤ちゃん。はい、押さえして。あ、こっちもう。襲われるやつや。もう怖いやつたち。